したことはありますか？もしあるなら、どのように反応しましたか？今回のビデオでは、野生動物に出会っても危険な目に遭わないためにはどうすべきかをお見せしたいと思います。ポーランドでのことです。まるで映画さながらに海からイノシシが出てきて、ビーチで過ごす人々をびっくり仰天させました。でも、見てください。イノシシには大切な用事があったようです。人々の間を走り抜け、怪我人はいませんでした。イノシシが好む生息地は、金剛広葉樹林です。イノシシの仲間は、野生動物の中で最も生息地が広く、ヨーロッパ全土、北はスカンジナビア半島まで、東はロシア極東、南シベリアも含むアジア全域にも生息しています。イノシシについては様々に語られています。とても凶暴で危険な動物なので、何としても遭遇は避けなければならないと考える人もいます。一方、イノシシを全く恐れず、豚と同じようなものだという人もいます。さて、実際のところはどうなのでしょうか。昔から多くの人々がイノシシを恐れています。また、不注意な観光客だけでなく、経験豊かで慎重な漁師の中にも、イノシシに襲われた経験を持つ人が存在します。ここで、イノシシが実際にどれほど危険であるか、そして、イノシシとの遭遇は避けるべきなのかどうかについて考えてみましょう。もし、イノシシの気に障ることさえしなければ、危険は全くありません。自然界では、イノシシは捕食者ではなく、攻撃的でもありません。沼地や湖に出てきては、そこで植物を食べます。実際、森の中で自然な姿のイノシシを自分の目で見ることができるのは幸運なことです。しかし、危険なのは怪我をしたイノシシです。穏やかなつぶらな瞳が燃えるような目に変わり、モンスターと呼ばれるにふさわしい動物へと変身します。ベテランのハンターが恐れるのは、まさにこうしたイノシシです。さらに、年を取るほどイノシシは恐ろしくなります。オスとメス、どちらがより恐ろしいかは、まだ結論の出ない論争です。しかし、イノシシとの遭遇について、ハンターたちが語る数々の物語の中で、特別な位置を占めているのは、負傷したオスのイノシシとの遭遇です。あなたに向かって、イノシシが走ってくるところを想像してみてください。心臓の弱い人には良くないかもしれません。オスは特に体が大きく、かなり体重があり、体高は大人の胸の高さほどもあります。そして、口からは、括弧で強い牙が突き出ています。イノシシがハンターに向かって猛進してきました。まるで、何も見えず、何も聞こえないかのような勢いです。こうなってはもう、ハンターも、イノシシを撃つことはできません。間に合いません。残された方法は、ただ一つ、逃げることです。10人以上のハンターのグループでも、イノシシに遭遇して、皆怯え切って、チリジリに走って逃げたという話もあります。メスイノシシもオスイノシシと同様、怪我をした場合、傷つけたハンターに向かって猛突進します。ちなみに、若いイノシシは、オスメスともに攻撃性が弱く、怪我を負わされても逃げることがよくあります。さて、メスのイノシシが最も危険になるのはどんな時でしょうか？そうです。我が子に危険が迫っていると感じた時です。ウリ坊を連れている時のメスはとても危険です。自分の身の安全など一切忘れ、子供を守ることしか考えません。ウリ坊たちの危険になり得るものには容赦しません。森の中を歩けば、いつでも一匹で歩く狼に出くわす危険があります。場合によっては、狼の群れに出会うことすらあります。無事に家に帰るには、捕食者と出会った時、どう行動すべきかを知っておくことが重要です。大型肉食動物は、ヨーロッパの一部では復活の兆しを見せています。20世紀半ばに大きく数が減少した種のいくつかは、現在増加しています。数年前に、環境保護団体、リワイルディングヨーロッパが発表した報告によると、ヨーロッパの狼の個体数は、1970年代と比較して4倍になり、オオヤマネコは5倍、クズリは3倍、ヒグマは約2倍に増えたとされています。また、狼の数は増え続けているので、
狼が細心の注意を払って人間との遭遇を避けようとしていてもばったり出くわす可能性は高くなっています。農場には一匹狼が食べ物を求めて近づくことがよくあります。狼は群れで生活する動物で、そのため人間に深刻な危険をもたらす可能性があります。寒い冬の季節である晩秋から冬には狼が人を攻撃する可能性が高くなります。狼はとても賢いので、単純な棒であっても武器を持っている人間は狼よりも強いことを知っています。ですから狼の群れが人間に襲いかかるのは深刻な空腹で相当に絶望的な状況に陥った場合のみです。そして一般的に一匹狼は狂犬病にかかっていない限り、または子連れでない限り人間を攻撃することはありません。ほとんどの場合狼は一人で歩いている人にも襲いかかることはありません。とはいえ狼と遭遇することで起こり得る危険を過小評価してはいけません。どんな動物であれ思いがけず遭遇しても大切なのは慌てず恐れや弱さを見せないことです。どんな捕食者と遭遇しても守るべきルールの一つは逃げないことです。ただし気づくのが早くて相手との距離が十分にあり逃げ切れると確信できているときは例外です。経験がある人もいるかもしれませんが、犬に追いかけられたら逃げ切ることは困難です。ましてや狼が相手ならまず無理です。100メートル走の選手であっても森の中では逃げ切ることはできないでしょう。逃げようとすれば狼は相手が恐れていると感じ、自分の方が強く優れていると判断します。あなたが逃げ出せば狼はすぐにあなたに追いつき、後ろから飛びかかり地面に押し倒し、そして噛みつきます。効果的に身を守るには狼にまっすぐ向き合わなければなりません。次は立っていることです。狼に倒された場合あなたはもう抵抗できなくなります。そしてあなたが立って高い場所にいることで反撃の可能性を持ち続けることができます。狼の群れがあなたに対して攻撃性を示さない場合、絶対に背を向けることなく後ずさりをしてください。もし斧、ナイフ、棒などを持っていたら万一に備えて武器を取り出しすぐに使えるように構えておきましょう。しかし急な素早い動きをしてはいけません。もしすぐに木に登れそうなら登ってください。狼が長く待つことはなく、ぐるりと周囲を歩いて諦めて帰ります。以前別のビデオで犬の攻撃についてお話ししましたが、狼を怖がらせるのも有効です。動物はしばしば自分よりも大きな生き物を恐れます。そして棒を持った人間に恐怖を感じないのは狂った犬か特別な訓練を受けた犬だけです。犬も狼も自分の命をあえて危険にさらすようなことはしません。ですから狼に出会ってしまったら長い棒を持って振り回し、怖い表情をしながら大声で叫びましょう。もちろんこのような状況が誰にも起こらないことを心から願っています。しかし可能性はゼロではありません。皆さん、今回はここまでです。このビデオが気に入ったらいいねを押してチャンネル登録をしてください。またぜひコメントにご感想をお書きください。ではまたお会いしましょう。